知らないと危険。浸水後の掃除で命を落とす人がいます。まず電気やガスを絶対に触らないでください。次に汚水に素手で触るのも危険です。漂白剤はそのまま使ってはいけません。他の薬品と混ぜるのは絶対 NG。 カビが発生したら必ず換気し、漂白剤は約 3.8 リットルの水にカップ1杯を薄めて使ってください。掃除は長時間続けず1日以内に乾燥を目指すことがカビ防止の鍵です。子供や高齢者は立ち入り禁止にしましょう。浸水後の掃除には命を守るルールがあります。忘れずに保存です。